あそして張り物にマルクルでスタートした保坂久義選手、本日1本目の完熟走行ではかなりいいタイムをマークしておりました。しかし2本目の、いわゆる競技走行での1本目のタイムでは1分05秒239と、これら NTR では1桁台に入るのも難しくなってしまっている。この辺を落ち着いて小さくまとめた。さあ保坂選手の中間は39秒341は遅れている。どうしたんだリアクドクラス、軒並みタイムダウンしております。路面グリップでも変わったか。この体内は完全ドライよりも若干濡れている、もしくは濡れ始めの方がタイムが良かったりする路面。タイムは1分04秒189、1分04秒